ミスター M さん、どうもいつもありがとうございます。今回はですね、ヒートトレーニングについて、食後の運動っていうのはどのぐらいですればいいのかなってことだったんですけども、まあ、2、3時間、そうですね、腹ごなしできたあたりかなと思います。まあ、私の場合は早朝起きてすぐにね、活動し始めるんですけども、ヒートトレーニングをするのには早朝は向かないかなということなんでしょうかね。やっぱりこう午後とか、まあ、少なくとも朝食を7時とか8時にとって、10時ぐらいから30分とかね、運動時間をとって柔軟体操をした後にヒートトレーニングに入るみたいなことが良かったのかなと思いましたけども、またねこのシリーズ楽しみに見させていただきます。本当今回ね Q&A ありがとうございました。それでは皆さんもね、ミスター M さんに Q&A、 ヒートトレーニングの Q&A を送っていただければ、こうやって回答していただけるんで、まあ、使ってみてください。それでは失礼します。